ときめきメモリアルガールズサイド4、大地くん攻略編を本日もやっていきたいと思います。前回は1年目最初の文化祭が終わったところですね。で、今回で、ちょっとね、本当はこのデータだと全然見れないんですけれども、風間くん関係でね、ちょっと大地くんとエンディングを迎えるにあたって、必須にね、なっているイベントっていうのがあるので、ちょっとまあ、いずれはね、見ることになるんですけれども、ちょっと、このタイミングだと本当は見れないので、ちょっとね、どっかタイミング見て編集して入れたいなと思います。しおりちゃん、超聞いてもええ？あれなんか名前呼ばれたことあったっけ？なんか初めて呼ばれたもしかして。え、なに？うちの学校で最近噂になってるんやけど、幅学にめっちゃセンスよってカリスマ店員言われてる若様がおるんやで。それって雑貨屋シモンでバイトしてる風間くんのことかな。なんか雑貨屋シモンでバイトしてるってなんか結構なんか幼馴染とは思えないすごい他人行儀な言い方。すごいなんか、まあ、知ってはいるけどみたいな。その顔おるんやね。めっちゃ気になるわ。どうして？俺もな、スタリオン石油の大ちゃんってお客さんに評判やね。そうなんだ。そうや、大ちゃんご指名は見物やで。そっか、そういえばよくお客さんと楽しそうに話してるよね。ああいう時はご指名やね。君も見てもろたらきっと幅学の若様に負けてへん俺を見られんで。羽学の若様。もうあの若様はもういないでしょうからね、きっと羽学にはね。風間くんとしら風間くんとしら羽くんじゃタイプは違うけど見てみたいかも。行くしか。あ、でもちょっとクリスマスは意味ないね。クリスマスは意味ないわ。悲しい。そうだ、クリスマスは意味ないね。お正月はね、多少意味があるから。ちょっとそれを待ちたいですね。そうね。しおりちゃん、もう休憩時間やで。あとは俺がしとくから、先に事務所行っとって。うん、じゃあお茶の用意しておくね。いつものほうじ茶でいい？おおきに。ほんまに君は真面目やし、働き者やし、優等生やし、立派やな。白羽くんだって同じだよ。君にはかなわへんよ。俺も真面目で働き者やけど優等生とは違うし。そうなの？羽学でならトップやけど。あ、なんだ、全然頭いいじゃん。え、すごいよ。けど幅学の君とは月とすっぽんや。やっぱりちょっと少なからず羽学生といえば幅学へのコンプレックスが君も少なからずあるのかい。幅学コンプが。実は白羽くんって文武両道のすごい優等生なんじゃ。何も考えんで兄ちゃんと同じ羽学に入学したんやけど、幅学に入学しとったら俺も違うたんかな。君と同じ学校か。興味津々やわ。私も興味津々かも。まあ、別にこう明確になんか目的があって羽学にって感じではないんだね。まあ、ちょっとクーヤさんがなんで羽学に入ったかっていうのは、まあ、でも語られるのかしらね、そんなこといちいちね。どうなんだろう。でもこっちに来た理由とかもその辺もなんか
明かされるのかな、どっちかのルートでね。あ、もうテストじゃん。テストでしたね。ちょっと今更、まあ、別にさ結果がまあ意味ないことはないけど、表面上意味がないというか別になんか褒めてもらえるわけでもないしね、なんかね、ちょっとやる気が出ませんね。明日から期末テストだ、頑張ろう。テストの結果が貼り出されてるみたい、見に行ってみようと。あら1位じゃん。あら、じゃあ羽学の1位と幅学の1位ね。やった、学年1位。一生懸命勉強頑張った甲斐があったな。勉強しかやることないからね。ちょっとクリスマスももはや、まあ、3年目はねイベントがあるでしょうけれども、ちょっともはやどうでもいいイベントだな。冬休み前の会話とかあんのかな。お、相変わらずこっちから声かけるんだねこれ誘われるパターンって存在するよねあれ、あそこにいるのも白羽くん。しかし会話がなんかない気がしてきた、だんだん。もしかして伝説の話しかないんじゃないかっていう白羽くん。しおりちゃん、発見。待っててくれたの？じゃあ一緒に帰ろっか。もちろんや、超ドキドキしたわ。顔が可愛いから許してあげろよ会話がなくても、いやでも会話待ってほしいじゃあ行こう。ないのかな、やっぱり。洗車とワックス終わりました。オッケー、チェックします。あ、満点。はい。おお、俺の車超ピカピカになってる。彼女の洗車テクはうちでピカイチです。次もまたどうぞなんか、まあ、洗車車ですからねあ、こりゃすごいわ。ぜひ次回も頼むよ。毎度お気に。お客さんめっちゃ喜んでたな。君に任せて大正解や。やった、白羽くんに褒められちゃった。これバイト実績イベントかな。やっぱり会話はないんだな。でもせっかくさ下校できるんならさ、普通に、なんていうか他の子と同じぐらい種類用意してほしかったな。あ、クリスマスもどうでもいい用事だからちゃっちゃと済ますよ。今日は学校主催で開かれるクリスマスパーティー。あ、そうだ、パーティーでプレゼント交換があるんだっけ。プレゼントを買いに行こう。準備 OK、 パーティー会場に行こう。レディース&ジェントルメン、羽ばたき学園クリスマスパーティーへようこそ。聖なる夜を心ゆくまで楽しみましょう。メリークリスマス。メリークリスマス、マリー。素敵な聖夜になりそうだね。みちる、メリークリスマス。さあ、パーティーを楽しみましょう。また、後でね。うん。
カットするとマジで寂しいパーティーだね。なんかちょっとなんか自分でやっといて笑っちゃうんだけどあまりのことにちょっとお正月がね大事だからね。今年一年を振り返ってみると、アルバイトよく頑張ったよね。新しい一年の始まり、なんだかすがすがしい気分。年賀状が届いてる。あ、こっちでは、こっちの世界では嫌われてない。なんか本当に進める方のデータで言うと、風間くんにまさかの嫌われるっていうね風間くんのだおしゃれなカードをイギリスにいる頃買ったのかな。これはさっさくんのね、エネルギーあふれるデザインだけど、この手書きの絵は何だろう。久しぶりに見た、さっさくんの年賀状、一番好き。あ、これさ、あ、この後だよね、そうだよね。来ないわけないよね。あ、おかげ先生だ。わあ、これ全部星花？すごく綺麗。あ、初めて見た、当たり前だけど。あ、白羽くんからだ。迫力のある虎だ。力強さを感じる。自分で書いたのかな。うまいな。なんか何でもできるタイプなのかね。なんか字もなんかちょっと可愛いね。今年もよろしくねって。ま普通の言葉なんだけどなんか可愛いよね。これはみちるだよね。大人っぽくて素敵。こちらこそよろしくね、みちる。あ、これは光のだ。カラフルで元気いっぱいだ。光る笑顔も可愛い。白羽くんから電話だ。もしもし、白羽くん。そうや、新年明けましておめでとう。明けましておめでとう。今年もよろしくね。こちらこそよろしゅう。なあ、これから初詣に行かへん？うん、行く。やった、そしたら今から迎えに行くわ。用意して待っとって。え、今から？電話急げや。ほな、また後で。急いで準備しなきゃ。初詣何着ていこうかな。サンダルは変だから脱ごうね。ちょっと目飾りないかな。いいかも。おはよう。今年もよろしゅうな。白羽くん、おはよう。うん、よろしくね。おめかししてくれたんやね。うん、どうかな。めっちゃ似合ってるし、かわいいわ。ありがとう。こんな綺麗な子と一緒に歩けて、お正月から幸せいっぱいや。よかった、白羽くん、喜んでくれたみたい。なんかもうちょっと好き状態みたいな感じだね。こんな喜んでくれるんだ。ほな、行こう。人がいっぱいやね。やっぱりお正月はこうやないと。そうだね。お参りしておみくじ引いて、それから何しよう。ほら、先に進もう。そうやね、歩きながら考えよう。今年は何をお願いしようかな。学力もいいけど、今回はこれでしょう。その相手はもっと白羽くんと仲良くなれますように。その願い叶えて信じよう。あれ、なんか叶えそうな気が。なあなあ、あの行列おみくじやないの？おみくじか。おみくじ引いてみようよ。うん、そうしよう。結果はどういうんでもありがたいお言葉がぎょうさん見られるし。うん。
さて、私の今年の運勢は、こんな時で限ってやった大吉、今年はいいことありそう。こんなあかんわ大凶かな。白羽くんは何が出たの？今日や。あ、今日か。あらら、なんやねん今日って。いっそのことを大凶にしてやで、中はなんて書いてあるんやろ。物事を欲張ると後で後悔するでしょう。ほんならいろいろチャレンジしよう思ってるの諦めた方がいいんやろか。そういうことじゃないと思うけどな。ほんまに？そうやったら安心や。俺はもともと無欲な人間やし。白骨くん開き直っちゃった？はあ、やっぱええわ。甘酒美味しかったね。そうやろ。身も心も温まっていい気分になるし、このままうちまで送るわ。送ってくれてありがとう。どういたしまして。帰り道も楽しかったな、ほなまた。今年もええ一年にしような。今年もいい一年でありますように。今年こそね、ちょっと二人でっていうか二人以外でもデートなんかしたことないけど5万リッチのお釣りです。あらあら、大サービスだ。もっとくれてもいいのよ。これ以上はあかん、店が潰れてしまうんで。それじゃどうもね。そんな大爆笑する？ありがとうございました今日も白羽くん元気だな。おーらーい、おーらーい。はい、ストップ。近藤はん、毎度お気に。今日は大ちゃんの日だからね。洗車と廃浴満タン頼むよなんかなんとなくそうかなと思ったけど、やっぱこうある程度のご年齢の方にモテそうよね。なんか大ちゃんはなんかこう中高で受けが良さそうな感じがするわねなんかね、可愛いもんねかしこまりました。ほんならサービスカウンターでコーヒーでも飲んでお待ちください。あ、コーヒーはタダですけど20杯くらいで堪忍してくれやす。そんなに飲んだらお腹いっぱいで母ちゃんに夕飯食わないのかって怒られちまうよ。うちもコーヒー代でお店潰れてしまうんで、お互い気ぃつきましょう。大ちゃん、飴は何個まで OK？ 一つかみと言いたいところやけど、兄さんは手大きいからな。ひとつまみでじゃあ私はひとつかみもらっちゃおっと。いいよね大地くん。なんかちょっとハートがちょっとなんか気になるわね女性のお客さんはええわ、ふたつかみ持ってってや。どういう状態で相手にしてんだどういう状態なんだろう。毎度ありがとうございました。白羽くん、今日は大人気だったね。ちゃうて、あの人たちはここの常連さんや。でも白羽くんに会いに来たみたいに見えたけどな。そういえばみんな俺がバイトの日に来てくれはるな。寝ろうてるんやろかきっとそうだよ。白羽くん、カリスマ店員さんみたいだもん。そら褒めすぎや。大人気店員さんってとこやね白羽くんは多くのお客さんに愛されてる感じがする。風間くんとはまた別のタイプの人気者だね。
そしたらちょっとまたひたすら唐揚げの日々だな。一応そう、裏のデータが2月末でね、好き状態に入るっぽいので、ちょっとそこでね、差し替えたいところですね。あ、外出しとけばよかった。外出する？するか。買い物自体はね、別に用事がないからね。適当に店に入って出ちゃおうね。ありがとうございました。また今度来よっと。さて、そろそろ帰ろうかな。あれ、お、白羽くん、こんにちは。うん、こんにちは。なんだか白羽くんから甘い匂いがする。よう分かったね。スイーツ食べ放題行ってきてん。花良すぎじゃない。犬レベルじゃん。そんなよほどなんか服になんかよほど盛大になんかこぼしたとかじゃない限りしないと思うけどね。あ、勘違いせんといて。別にデートとかやあらへんよ。それはまあ信じてるからね。この前助っ人でバスケ部の練習試合に出てんけど、その試合で勝ったお祝いみんなでしてきてん。そうだったんだ、おめでとう。ついでに野球部のことも褒めて。え？そっちも助っ人で試合に出て勝ってん。今から野球部の祝勝会に行くとこなんや。そうなの？すごいね。今度はサッカー部を手伝う予定やから、そっちも勝つで。でもまあ大地くんもすごいのかもしれないけど、逆にどうなんだろうね。別に大地くんが入ったから勝ったってわけではないのかな。だとしたらなんか他の普段 の部活やってる子たちは大丈夫なのかってちょっと一瞬思ったんだけど。それって助っ人の域を超えてるよ。ええんよ、俺もスポーツを楽しんどるし、羽学の勝利に大貢献できて大満足や。ほんなら野球部の祝勝会に行ってくるわ。次はすき焼きやね。美味しそう、いいな、すき焼き。白羽根くんって本当はすごいアスリートなんじゃ。そうだね、なんかもはやなんかある意味なんかサッサクより、サッサクはね、まあ陸上で、まあ雑な言い方するとまあ何でもできるじゃないけど、そんな感じだからね。なんかそれこそ陸上という枠を超えてるもんね、なんかね。すごいわね、なんか。そう、誕生日プレゼントはくれるね。それとバレンタインまではさすがにいけないか、これの時間じゃ。道引かから30もらえなかったから。だから突然なんか。はーい。こんばんは。白羽くん、どうしたの？今日は君の誕生日やろ。それからこれ。お誕生日おめでとう。
これな、プレゼント。君のことめっちゃ考えて選んでみたんやけど、気に入ってもらえたら嬉しいな。ありがとう。うん、ほなまたな。白羽くんからプレゼントもらっちゃった。プレゼント何くれたのかな。癒しのソープフラワー、石鹸、ボディーソープとかってこと。あ、そういう飾るってことだ。固形の石鹸ってことか。はあ、いい香り。お部屋に飾って香りを楽しもうと。お姉さんのアドバイスかしらね。今週はバッチリ。マリーと遊ぶのって超楽しい。やったね。バレンタインまでやったら長いか。さすがに長いよね、ちょっとね。じゃあちょっとなんか微妙な、まあ、かといってそうね、ここでデータを切り替えようと思ってるので、かといってちょっとそれは長やったら長すぎるので、じゃあちょっとなんか中途半端な感じですけれども、今日はこの辺りで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。